うん、まずね、さっき言ったこのあなたの本質ね、これ本質で恋したわよっていうのが本質だよって言ったでしょ。そうすると今言ったみたいに、あなたのその本質に向かって、つまりワクワク喜びに向かっていくと今みたいのが出てくるのよ。それはどうなんだろう、こういう場合はどうなんだろうと出てくるわけよ。でそれをまずあなたが外すので、外してさらに上がっていくと、あなたの魂、意識って言った方がいいか、意識の波動場の中に粗さがなくなってくるのね。つまり摩擦を起こさなくなってくるのよ。あなたの波動が軽やかに細やかになっていって、粗さがなくなってくるから、もういいのよ、私が行きたいんだから、私がやりたいんだから、私のやるようにやるのよ、だってここに行くんだからっていうのって粗いのね。うん、でもそうじゃなくって、あなたはその粗さを捉えて手放していくことが大事なわけ。ここまでは伝わってる？うん、伝わってない。うん、それでねそう、それであなたはそのじゃそのさっきの独裁者に戻せばいいか。その独裁者の人のそのいわゆる正義って言いましたけど、この正義っていうものも外していかないと、あなたは目は覚ましていかないわけ。だから正義を振りかざしてそれを表現しているっていう状態の時には、決してここには行っていません。ただ粗さを振りかざしているだけで、僕たちってみんな正義って持ってるじゃない、ね、例えばお年寄りには席を譲るもの、女性には優しくするもの、これもある種の正義です。でもこれ全部手放していかないと目覚ましていかないの。つまり正義っていうのは物差しなのね。で物差しに、あなたが物差しを持っちゃってると、この物差しからあなたのその正義にかなうものは OK、 そうじゃないものは NO っていうのね。つまりジャッジが始まります。このジャッジはあなたを決してここには向かわせません。このジャッジはここにあるものだから。だからあなたが日々そういうふうに自分の物差しがないかなって、ちゃんと自分に意識を向けながら日常を見ていると、あ、私やってるわって分かります。もうみんな反応してるんだから。反応ってね、物差し持ってるから反応するんだよ。物差しなくなっちゃうとみんな反応しなくなるから。だからそれに気づいたら、あ、私これ手放していけばいい、私これ手放していけばいいって気づくたんびに、あなたが外していくとどんどん上がっていって、あなたもうすごい細やかな空気のような存在になっていきます。周りから見ると眠っている人からだから見えなくなってったりするのよ。本当だよ、僕ね、ここにいても見えないらしいの。みんなここ今焦点当ててるでしょ。そうじゃなくって、本当に僕歩きながらとかもどんどん外して波動上げていくのね。でお店の中に入っていくでしょ。で誰も気づかないので、すいませんっていうか、すみませんって分かるかな。自分の波動が上がってっちゃうと景色に馴染んでっちゃうのね。景色に溶け込んでっちゃうのよ。だからよく待ち合わせなんかしてて、僕が真ん前にいても、この僕を見えないで、この後ろにいる人たちしか見えてない、先生そこにいたんですかって言われるの。それはもうその調和の中で溶け込んでっちゃうからなんです。でもその代わり、あなたが波動を上げていったら、え、じゃあ気づかれなくなっちゃうじゃなくて、あなたと同じように波動を上げていってる人には、どんどんあなたの存在感はものすごい存在感として現れることになります。そう、その代わり眠っている人にとっては見えなくなっていきます、本当に。うん、一度ね、言われたことがあったの。イタリアから帰ってくるときに、そのレオナルド・ダ・ヴィンチっているでしょ、ダ・ヴィンチの最後の晩餐を見に行ったんです。そしたらダ・ヴィンチとコンタクトが始まったので、実はすごく僕と魂の共通点というか、縁があるんだけどね、彼とは。でその彼が、あなたはこれからね、なんてちょっと正しい文言を忘れちゃったんだけど、これから人の目に見えなくなることがたびたび出てくるでしょう。でもその時に、それはその人があなたに失礼をしてるんじゃないので気にしないようにって言われたわけ。でもそれ言ってる意味が分かんなかったわけ。だけどその帰りのフライトで、こう友人がここに座って、僕がここ真ん中に座ってた時に、その、CA さんが来た時に友人のところだけ渡すの。つまりここは空いてるように見えてるのよ。ですいませんって言って、あ、すみません、意地悪してるんでも何でもなくて気づかないわけね。でそれがなんか言われた後のことだったから、あ、こういうことなんだ。つまりだんだん波動が上がって、くれぐれも言ったけど優劣じゃないからね、波動の違いだよ、波動が上がっていくとそういうことも起きてきます。視覚に入るみたいになっちゃうのよ、簡単に言うと。うん、そうだけど、とにかくそんな風に上がっていって、あなたはどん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 自分の真実がもっともっと見えてきます。で、あ、これでいいんだ、
あ、わがままになるなんてって思ってたのがもう完全に自分の中から消えてしまうぐらいにあなたは調和の中に入っていきます。で、あなたはあなたのまんまであなたの真実を表現し、あなたの天国を作っていても自分をも誰をも犯さないの。よくない？これが出てくると嬉しいんですってはって言われちゃうわけです。でも本当にわかるよ皆さん、やっていくとわかるよ。本当にあなたが目を覚ますことに心を決めて、そしてその方向にちゃんと軸を合わせたんだったら、こういうのが出てきたらもう狂気なんします。もう不安なんてだって感じられないんだもん。恐れとかってもう久しくないです。感じられないの。だから私恐れてって知ってる？恐れってすごい重たいから、これ手放すにすっごい上がるの。だからね、あん怖くってとか、なんかもう恐れが出てきてとか言ってると羨ましいと思うんです。本当にそうなんです。茶化してるんじゃなくて、それ外してごらんよってすっごい波動が上がってっちゃうよって。だからもう今までの生き方っていうのは全くできなくなります。だから一番最初にこういったワークをするときに必ず確認するのは、もう今までの生き方はできなくなりますけどいいですかっていうことを聞くんです。だってそうだよ、今までの眠った生き方が僕たちの当たり前になってたんでしょ。でもそれからこんな目を覚ました生き方になるってことは、全然違うあり方へと移行していくってことだから、それはちょっと困るわっていう人だってきっといると思うんです。だから本当にいい？本当にいい？って聞くので、よかったらもうつべこべ言わずに手放していくんですよ。だって手放していけばいくほどあなたはちゃんと確実に目を覚ましていくことになるからね。これだけなんです。本当に楽しいよ。現実が楽しくて楽しくてしょうがなくなります。次に何が出てくるんだろう、不安なんて、もしも、だから不安は出ないな。だからちょっとこう、なんていうのかな、なんかこう思い通りにいかないみたいな、カスみたいなものが出てきたら、まあこれは絶対逃さないよね。もうね、皆さん意識が軽くなってくるから、だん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 ね、じゃあ例えば旦那が寝転んでいてって思ったとするじゃない。例えばゴロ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 仕上がってって例えば思ったとするでしょ。でもこのゴロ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 仕上がってっていうのを手放していくんで、これ心地よくないでしょ。みんな心地よくないものはあなたが全部手放すものだよっていうハイヤーセルフからのサインですからね。あなたにとって居心地悪いものは全部あなたが外すものなんです。で、それはだから教えてくれるんで、居心地悪い、あ、これ外すものだ、旦那が寝ててって思ったら、あ、これ外すものだってわかるわけです。ちょっと外すじゃない。で、あなたが上がっていくでしょ。で、もしも旦那がそのまま寝てても、あなたはもうね、その重さを外してしまうから、もうすごい軽やかになっちゃって何とも思わなくなっちゃうんですよ。この旦那が寝てたとしても、でもまだちょっと深いところでは、うん、まだ寝てんの、でもまあいっかみたいになるんだけど、このまだ寝てんのねっていうのを逃さずに捉えて手放していくとすごい上がるんです。わかる？このちょっとしたもうないがごとくになっちゃうから、まあね、いろんなことが本当に軽やかになりすぎちゃって引っかからなくなるんですよ。だからそこでギャーギャー言っていても泣き叫んでいても全く引っかからないんです。なんだけど、そのちょっとでも、あって、んでもまあいいか、んんでもまあ別にこんなのないがお得だしってやっていた、このんんっていうのも捉えられるようになるんで、あなたはだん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 意識がピュアになってくるとね。ほら、機械でもさ、精密機械になってくると、ほんの何ミクロンのゴミでも汚れでもホコリでもダメになっちゃってるでしょ。あなたがどんどんピュアになっていって精度が上がってくると、そういうちょっとしたことも許せなくなるんです。で、これを外していくとまた上がるんですよ。すんごい、もうこれが楽しいんです。だからもう出てきたらもう最高なの、本当に。だからもう出てこないかなと思うわけ。でももうこういう意識になってくると、それも出てこなくなっちゃうの、本当に。しかももう感じられないんですよ。不安が出てきてもこれになっちゃうの、不安みたいな。わかる？だからもう何にも面白くも何ともないわけですよね。だからそういう意識へと本当にあなたは軽やかに飛翔していくことになります。これが目を覚ましていくっていうこと。そしてもうここに出てくると、もういろんな可能性が見えてくるんですよ。今まではさ、もう例えばじゃあ60になったら定年だし、70になったらもういつになって年金がもらえるかわからないしとか、もうそういうもう一本の道を行くみたいなのがあるじゃない？まっしぐら。もう年を取っていったらこうなって、こうなって、こうなって、最後は施設よね、みたいな。もうね、そういう意識が、だってそうでしょ？だってそういうこと考えるじゃない？ね、だって今さ、もう本当にそういう、あり方ってこうニュースなんか見ててもいっぱいだけど、もうそういうところからあなたは抜けていくんですよ。全然。80になっても、まだやれることがあるっていう可能性が見えてくるようになるんだよ、視界に。そして、例えば医学部に入っちゃったりするかもしれないよ。実際にいたじゃない。
アメリカかなんかで86歳だかなんかの、男性が医学部に入ったの。もう卒業できるかどうかわかんないでしょ。でも、いや、もう俺は本当に医者になるからって本当にワクワクして、素晴らしいと思います。素敵だと思います。でも本当に制限や枠から抜けていくと本当にそうやってあなたは自由に動くようになります。もう、もし彼はそうだと思うよ。卒業なんかできなくても絶対本望だと思う。自分がやりたい道に今いるんだもん。そうでしょ？そうなるの。今にいるようになるんです、あなたは。過去とか未来とかに意識がいかないの。過去を嘆いたり憂いたり、未来を心配したり不安に思ったり、どうなるだろうっていうふうに、そんなふうな意識をもう使わなくなるんです。今この瞬間にいて、今この瞬間にいるともうすごい周りは可能性だらけだっていうのが見えるんです。こんなふうに見えます。実際僕は本当にこうやって見える。